こんにちは、大洲市議会議員の中野博史です。今日は4月25日火曜日です。大洲市内、今日は朝から雨が降ったり止んだり、そんなはっきりしないお天気の一日でした。今回は子育て世帯と、そして、低所得世帯を対象にした、特別給付金給付事業について、ご説明したいと思います。まずは市から提出されましたこちらの概要の文章を見てください。どうぞ。それではこちらの画面ご覧ください。子育て世帯生活支援特別給付金給付事業の概要です。支給対象者は660世帯1100人です。一人親世帯につきましては425世帯660人が対象です。またその他の子育て世帯は235世帯440人が対象となっています。支給額は子ども1人につき5万円です。一人親世帯につきましては令和5年5月29日が支給日です。また住民税非課税の子育て世帯につきましては5月30日となっております。これ以外の方々については本人申請が必要なため令和5年6月以降の支給となっております。予算額の総額は5650万円となっております。画面変わります。こちらが低所得世帯支援特別給付金給付事業の概要です。支給対象世帯は住民税非課税世帯の約6500世帯となります。支給額は1世帯あたり3万円です。支給日は令和5年6月29日木曜日です。令和4年度に大洲市から支給した電力・ガス・食料品等価格高騰緊急支援給付金の対象となった世帯は申請不要です。大洲市から振込通知書を事前送付します。今回新たに対象となった世帯には市から確認書を送付します。令和5年7月以降支給見込みとなっております。詳細が決まり次第市のホームページ等でお知らせするそうです。予算の総額は1億9930万円となっております。以上が今回の専決処分の概要でした。以上が子育て世帯と低所得世帯を対象にした給付金事業の概要です。昨今は非常に給付金詐欺も増えております。必ずですね、文章が本当に市役所から来ておるものかどうか十分に確認して、詐欺に十分に気をつけてください。お願いいたします。もし何かわからない点とか疑問に思う点ございましたら、どうかお気軽に私でも結構です。市役所にも問い合わせてください。よろしくお願いいたします。これらの給付金事業が、対象となる市民の皆さんに速やかに渡るように、尽力していきたいと思います。ぜひお気軽に聞いてください。今回はここまでです。チャンネル登録、いいね、コメントもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。